銀歩は、鈴木木に属する、海水魚。競技には、鈴木木、西木銀歩か西木銀歩族の一種フェリスネビューローザの、標準和名。別名、海土壌、カミソリなど。銀歩の語源は、はっきりしないが、江戸時代の銀貨である長銀に似ているからとも言われる。銀歩と訳されることが多い英語のガネルは、西木銀歩かの総称である。日本列島では、北海道南部から、 高知県、長崎県までにかけての浅瀬や旋海に生息する。全長約20センチメートル。体は細長く、強い側平田。体が入る程度の大きさの穴に巣を作るが、自分で穴を開けることはできず、サンゴに貝類が開けた穴や、空き缶などを利用する。食用になる。江戸前の天ぷらのネタとして使われる。講義には、鈴木目朝日銀ポカ、磯銀ポカ。 コケギンポカ、トビギンポカ、ニシキギンポカ、ヘビギンポカ、ベラギンポカの総称。世界中の広い範囲に生息する。フェリス・ガンラス・ニシキギンポカ・ホリデイは山賊15種で構成される。背びれは尻びれのおよそ2倍の長さがあり、トゲ状が発達する。胸びれは小さく耐火的で、腹器も多くの種類では衣化、あるいは書いている。フンから肛門までの距離は、 おひれから肛門までの距離よりも長い。肋骨を持たない。側線はないか、あっても短い。新魚が卵を守る習性がある。ありがとうございます。